はい、こんにちは。柴崎です。お元気ですか？はい、今回のテーマですけどね、こちらです。はい。ね。図工クレヨン、ペンテルの16色ですね。はい。さあ、ね、今までクレヨンの絵はだいぶね、お見せしてきたんですけども、今回も張り切って、もう一度、もう一歩ね、グレードを上げてやってみたいと思ってます。はい。今回は人物をテーマにね、これで描きますね。はい。今回はね、このクレヨンで、ね、16色のクレヨンですよ。かわいい、ね、幼い、女の子の天野ちゃん、ちょっと邪魔しないでね。はい。じゃあ、まなんちゃんと一緒にやりますからね。かわいい女の子のお顔を描いてみたいと思います。はい。まず明るい色がですね、いつものスタートです。今日のこの、お顔の設定は、逆光ですね。後ろから光が来てるという感じに描きたいと思います。はい。まずはね、次々とこう少し柔らかな色をね重ねて、それをまた柔らかなね、紙で色を伸ばしていってますね。やっぱりこの、光というものをね受けた顔には色が様々にこう変化してるんですね。それをできるだけこのクレヨンを使って、描いてみたいと思ってます。今この目のへこんだところとか、顎の下とか、鼻の部分とかね、暗いとこを表現してますよ。ほら、なんとなく形が見えてきましたね。ゆっくり描いていきましょう。今度はちょっとオレンジの色で、ね、暖かい色、こう血の色ですね。さあ、こういうとこもそうですね。お耳なんかも後ろからの光を受けて、この、血が透けて見えるっていうね、そんな色がとても大切になります。ね、このように指で伸ばしてますね、色を。さあ、ここは髪の毛の境目です。額のあたりはね、もう強く光が当たってるという感じなので、髪の明るさをそのまま残して描こうと思います。さあ、ピンクが入ったのでずっと可愛くなってきたでしょ。そして少しずつ、顔の色に変化つけながら、また顔の立体感を表現しています。さあ、今度は後ろですね。今こう背景を塗りながらね、白く残している部分は髪の毛の部分ですよ。ここにリボンを描きますね。さあ、だんだん髪の毛の方にも入ってきましたね。さあ、もう随分と色が重なってきたでしょ。ここでね、少し明るいグリーンも入ってきました。さあ、鼻の立体感、頬骨の感じですね。
ねマロンちゃんがね、ずっとどんなになるのかなってね、もういつもそばに来て見ています。さあ、まぶたのあたりですね。そして鼻とか頬骨の明るさ。はい。これね、綿棒ですね。こういう細かいところのね、こういうクレヨンを伸ばすのには有効ですね。そして、マロンちゃん、綿棒で遊んでます。もっと細かいところをね、もうクレヨンでは描くことできないので、鉛筆を使って、表現してますよ。さあ、だいぶこう絵が具体的になってきましたね。クレヨンはいいですね。もうゆっくりと確実に色を重ねて描いていくことができます。ね、ここのとこぐっと暗くです。そうすると下唇の形がはっきり見えてきます。さあ、ちょっと髪の毛を描きましたよ。そしてグレーを使ってね、全体の色をこう均等になじませてますね。口は大事なところですね。もうちょっとの具合で表情がガラリと変わって見えてきます。こうね、塗りすぎたとこ少しカッターナイフで削りました。はい。じゃあ後ろをどんどん塗ってみましょう。ね、後ろから光が来てるという感じを今表そうとしています。ね、髪の毛にもだいぶいろいろな色を重ねてあるでしょう。さあね、お洋服の方も少し書き起こしましょうね。洋服のこのね、光が当たったり日陰だったりの表現ね、こんなちょっと強い色も入れたりしてこの洋服のひだを描いていきます。さあねえ、今度はねホワイトとかジョン・ブリアンを使ってね、逆光で光ったね髪の毛を今描いてますよ。ねえ、光が見えてきましたか？ね、額のあたりに強く光当たってます。はいね、中間色も入ってこう光ったね輝いてる髪の毛一本一本を描いて、さあできてきました。全体が見えてきましたね。
ね、こう反射光なんかも大事ですね。さあ、最後ちょっと仕上げて。はい、マロンちゃん、見ててくれてありがとうね。はい、出来上がりです。はい、書き上がりました。ねえ、どうだった？逆光の設定で書いたんですね。そうすると、ここは日陰の面なんですけども、日陰の面に今度は着目すると、結構たくさんの色が、こうね、必要となってくるんですね。それをこのペンタルクレヨンがね、見事に、叶えてくれました。ねえ、たくさんの色微妙に入れたでしょ？はい。ね、楽しんでいただけたら、柴崎も嬉しいです。さあ、ということで、今回も最後までね、見てくれて本当にありがとう。また次回、違うテーマ、違う作品であなたとお会いしたいと思います。はい。それまでどうぞお元気にね。はい。ありがとう。